ちは、スタイルハウス編集部です。今回はスタハ編集部に持っているのを見たら、おこの人素敵だな、おしゃれだなと思うバッグを紹介してもらいます。それでは早速インタビューしていきましょう。椎名さんが持ってたら、おこの人おしゃれだなと思うバッグを教えてください。はい、私が真っ先に思い浮かんだのはロエベのフラメンコパースです。くたっと柔らかいレザーの質感から本当に上質なんだなっていうのが一目で伝わってくるようなバッグで、空張りがすごく豊富なんですけれども、本当にどれも外れなしっていうところもさすがロエベだなと思ってます。フラメンコというシリーズ自体がちょっとコロンとした形で、フォルムが本当に素敵なモデルなんですけれども、今回新しく発売されたフラメンコパースはドーナツチェーンがついてるんですよね。これがまたおしゃれで、やっぱなんか本当にセンスのいい方が持ってそうだなというイメージです。でトレンド感もありつつ、しっかりと実用的で、ショルダーで持ったり、クロスボディで持ったり、ハンドキャリーで持ったりと、本当にいろんな持ち方ができますし、活躍するシーンも本当に幅広い、デイリーにも使いやすいですし、お形状の場とかにも持っていけるようなバッグっていうところも魅力の一つです。で収納力もバッグのサイズ自体が本当にちょうどいいサイズ感で、 500ml のペットボトルも入りますし、ペットボトルを入れた状態でもまだまだ余裕のある収納力っていうところも魅力です。詳しい作りだったりとか収納力、あと持ってみた着用感だったりは前のレビューを今からご覧ください。続いてフラメンコパースというモデルになります。はい、もうこれ一目見た瞬間からもう可愛すぎて、そうですね、このコロンとしたフォルムがたまらないですね。たまらないですね、めちゃくちゃ欲しくなりました。フラメンコシリーズ定番であると思うんですけれども、こちらはこのチェーンが特に特徴ですね。チェーンがついていてたりとか、ショルダーストラップも変わったデザインですごくおしゃれだなと思います。今回は大きいサイズ購入したんですけど、これよりももっと小さいサイズも展開がございます。作りを早速見ていきます。この前側の部分に、ロエベのロゴが入っているのと、こちらのドーナツっぽいまん丸のチェーンが特徴的だなと思います。こちらは取り外しが可能となっていて、一つこちらにアナグラムの金具もついています。ショルダーストラップはもう一つこちらのタイプもついていまして、どちらも取り外しが可能ですので、どっちもつけていても可愛いですし、どっちかを外したりとか完全に外してクラッチバッグのように持つこともできます。こちらマグネットで開け閉めができます。すごく簡単ですし、柔らかいので本当にガバッと開きます。物の出し入れもしやすいんじゃないかなと思います。中は特にポケットなどはついていないシンプルな作りです。あとはこのフラメンコシリーズの特徴だと思うんですけど、こんな感じで巾着みたいにキュッと絞って使うのもすごく可愛いですよね。フォルムが変わるのでそれも素敵ですよね。そうですね、いろんな楽しみ方ができると思います。こんな感じでミニバッグの括りに入るかなと思うんですけど、ペットボトルであったり長財布も余裕で入れることができました。横幅も結構ゆとりあって、ペットボトルを入れてもまだまだ余裕があるかなというぐらいです。こうやってクシュッとして持つ場合はこのぐらいの量が限界なんですけれども、広げて持つ場合はもう少しぐらい荷物入れてもいいんじゃないかなというぐらい収納力が本当に優秀でした。このバッグのいいところとして、クシュッとしたデザインなので、いっぱい荷物を入れても全然膨らみとか出っ張りが気にならないので、そういうところも優秀だなと思いました。ペットボトルを縦に入れたい場合は 280ml のペットボトルでしたら、縦でもう余裕ですね、すっぽり入るので縦で持っていただけるかなと思います。実際に持ってみました。こちらはチェーンとレザーの2種類あるんですけれども、どちらの長さも手で持っても床に引きずることはありません。チェーンを垂らすとこんな感じです。どちらも肩にかけることができます。今ジャケット着ておりますが、コートとか分厚いトップスを着ていても問題ないかと思います。個人的には短く持ちたい時はあと短めにチェーンだけでこんな感じで持ったりしてもいいですし、あとはどちらも取り外しができますので、こちらも外して脇に抱えていただくのもお形状なんかに使えて素敵なんじゃないかなと思います。あやさんが持ってたら、はい、この人素敵だなと思うバッグを教えてください、はいはい、私はこのサンローランのル酸化セットというバッグ、こちら持ってる方いたらおって目で追っちゃいますね。このバッグとにかくこなれ感がすごいんですよ。サンローランのロゴのきらめきはありつつも、形本当にミニマルでサラッとしていて、いい意味で癖がないというか、そこら辺がおしゃれ上級者だなっていう感じがすごくしますね。確かにそうですね、ロゴの感じも程よいですもんね。そうですね、でこういう毎日使いたいバッグ
こそハイブラだけどガシガシ使ってますよ感がすごくおしゃれだなと思います、はい、合わせるお洋服もドレッシーに合わせるっていうよりかはこうデニムとかシンプルなニットとかにこうさらっと合わせる感じがこうインスタとか海外のインフルエンサーの方がそういうスタイリングしてるのを見てこれ真似したいなと思ってチェックしてます。作りなんですがこちらのバッグストラップがこのロゴの部分で引っ掛けるような形になっておりまして、中がすごくシンプルです。一つポケットがついているんですけれども、それ以外は本当にシンプルですね。ガシガシ物を入れて使えそうだなと思います。で、革はすごく柔らかいんですが、素材自体はグレインレザーで割とこうしなやかで張り感のある形なので、しっかりと自立してどちらかというと割ときちんと感もあるようなシルエットになっています。このバッグすごくいいなと思うのが持ち手の長さが絶妙なんですよね。長すぎず短すぎずで調整もできるんですが、まあ、3段階なので微調整っていうような程度かなと思います、まあ、手で持っても肩で持ってもストレスのない長さだと思います。では収納力を見ていきます。こんな形で小ぶりなサイズ感でありながらマチがあるのと革が柔らかくて伸びてくれるのでたっぷりと入れることができます。革財布のような長めのものは横にして本当にギリギリちょっと入れづらいですかね。でも横に入れてぴったりといった感じで縦にすると本当にちょうどぐらいのサイズ感です。 500ml のペットボトルも入れられるんですけれども、少しだけ頭が若干出るような形にはなるかなと思います。なのでペットボトルだったりとかあとは折りたたみ傘とかですね、ちょっと長めのものも横にしてもらえれば問題なく入れられますし、ストラップ式なのでこのままでも問題なく閉じてもらえます。恵子さんが持ってたらおこの人素敵だなとなるバッグを教えてください。はい、私はザローのバッグです。はい、ザローのバッグってこうおしゃれな人が持ってるバッグ代表みたいなこう感じのイメージがあって、うん、なんかこうシンプルかつミニマムで派手すぎないけどこう洗練された大人なデザインがこう大人の余裕を感じるバッグだなと思ってます、うん、レザーの質感もすごい品があって使い込んでこうくたっとした感じのこうこなれ感が出るというか、そういう感じもすごいおしゃれで素敵だなと思います。紹介してるバッグが、500ml のペットボトルもこう縦にすっぽり入るサイズ感で、なんか本当大きすぎず小さすぎずすごい普段使いしやすい絶妙なサイズ感がいいなと思ってます。こちらのバッグに関しては詳しい作りや収納力に関しては今から流す動画をご覧ください。続いてはザローのパークトートシリーズのバッグをご紹介したいと思います、はい、ザローの中でも本当にちょうどいいサイズ感と価格帯も比較的お手頃で手に取りやすいという理由から非常に人気を集めたバッグとなります、うん、スター編集部内でもご褒美バッグとしてボーナスとかで買いたいよねっていう話もすごく出ていて、はい、本当に人気ですよね。そうですね、本当に服装も選ばないですし、うん、トレンドとかも関係なく使えるので、はい、本当に長く愛せるアイテムですよね、はい、あとは持ち手の長さが本当に絶妙でいいなと思っていて、うん、わかります。手で持ってもいいし肘で持っても肩にかけても様になるので、うん、本当に絶妙な計算された持ち手ですよね。本当ですね、うん、本当見た目はシンプルなんですけど、うん、やっぱり本当レザーの上質さがもう一目見たら分かるという感じで本当に繊細な作りとなっています。作りは本当にシンプルなんですけれども、うん、内側の素材がスウェードになっていたり、はい、あとは底びょうとかは特にないんですけれども、うん、しっかり自立してくれるバッグとなっています。あとはこんな感じで紐がついていまして、うん、上の部分をこんな感じで結んでいただくこともできます。で、実際に中に荷物を入れてみたんですけれどもちょっと出してみたいと思います。こんな感じでコンパクトな見た目なんですけれども、うん、しっかりマチがあるので、うん、500ml のペットボトルだったり長財布が入ったペンが驚きでした、うん、本当にペットボトルを入れるとぴったりぐらいのサイズ感です、うん、ちょっと荷物が多めだよっていう方もおすすめしたいですね、はい、そうですね。続いて持ってたらお素敵だなと思うバッグを教えてください、はい、韓国ブランドからチョイスしたんですけど、あの大人気ブランドのオソイのこちらの横長のバッグです。トレンドで本当今っぽいですね。そうですね、やっぱりこの横長の形がとにかく可愛くてこれ持ってたら本当に目で追ってしまうんですよね。私もすごいこの形好きでいくつか持ってるんですけど、韓国ブランドでこの形って結構プチプラからちょっと高価格帯までいろんな価格帯のものがあるんですが、このオソイは3万円台から
から倍まで買えるので、まあ、プチプラすぎずでも品質もいいっていうことでいろんなシーンで使えそうだなと思って選びました。そのバッグ作りが変わってるんですよね。そうなんですよ。細いといえばこのガマ口タイプのこの口が特徴ですよね。本当ですよね。開けるとこんな感じでガバッと開いて物が取り出しやすいです。こういう横長のバッグって使いにくそうって思う方多いと思うんですけど、はい、私こういうバッグ実際に使ってみて物がすごく整頓しやすいんですよ。そこが浅いので物がこう奥にまで行ってしまわないのでこうきちっとこう並べて入れることができるという意味でこの細いのバッグもすごく使いやすいと思います。で中は小さいオープンポケットが1つ入っていてカードなどを入れることができます。あとは3万円台と思えないほどもう少し値段しそうだと思うほど革がすごく綺麗なんですよね。で色も細いってニュアンスカラーが得意だと思うんですけどこのちょっとミルク色っていうんですか、この絶妙なカラーもすごく可愛いなと思います。収納力見ていきます。収納力ですけれども280のペットボトルも入れることができました。 500ml のペットボトルも入れることはできますが他に入れる容量がかなり少なくなってしまうかなといった感じです。長財布だったり大きめの財布が入るっていうのもこの横長のバッグの特徴で試しに入れてみるんですがすっぽりと入れることができました。で長財布を入れるとちょっとペットボトルを入れるのが難しかったりとか容量を調整していただく形にはなりますが予想以上大きめのものが入れられるそんなバッグです。続いてこの人素敵だなと思うバッグ教えてください。はい、こちらのプラダのナイロンのバッグになります。これは撮影で使った時に見た目はすごいコンパクトなのに収納力が結構あって驚いたのとナイロンですごい軽くて結構ガシガシ使えるっていうのもすごいいいなと思ってこちらを選びました。ナイロンってすごいカジュアルなイメージがあるんですけどそれにあえてこう華奢なストラップをつけることですごい上品な印象がして結構必要最低限のものが入るサイズ感なのでそれを持ってさっと軽やかに出かけられる女性はすごい素敵だなと思ってます。確かにこういう知る人ぞ知るアイテムをさらっと身につけてる方って素敵ですよね。なんかプラダの中でも定番っていうよりか本当に知る人ぞ知るアイテムなのでこういうのをデイリーに使っている方はすごい素敵だなと思います。こちらの商品に関しても詳しい作りやアイテムに関しては今から流れる動画をぜひご覧ください。こちらのプラダなんですけれども、はい、実はバイマで今すごく売れてる人気のモデルになります、はい、なんとバイマだと9万円台から買えるということで、はい、お手軽ということもあって本当に人気です、はい、このバッグ見た時かなり薄いんですよね。そうですよね、かなりコンパクトに見えますよね。そうなんですよ。なので、まあ、正直入るのって思ったんですけど、まあ、試しにと思って買ってみたら想像以上に入ったので、はい、今回ご紹介したいと思います、はい、作りはここに三角のロゴがありまして、ファスナーで開けると中はすごくシンプルな作りになっているんですがこんなコンパクトなバッグなんですが中になんとファスナー付きのポケットもしっかりとついていて、うん、結構大きめなので使いやすそうですね。そうなんですよ、使いやすそうです。なのでまあ薄型ながら整理整頓して入れられそうっていうのと、うん、まあ、待ちはないので裏はこんな感じでシンプルなんですがこちらが取り外しができるようになっているので、うん、例えば大きめのトートバッグとか、うん、そういうものに引っ掛けてポーチ代わりに使うこともできるので、うん、結構一つあれば万能にいろんなシーンで使っていただけるんじゃないかなと思います。今たっぷり入れてもともとマチのない薄型のタイプなので物を入れるとこんな風にちょっと膨らむ感じではあるんですが見た感じ全然その膨らんで違和感があるっていう感じじゃないかなと思います。中を見ていきます。こんな感じでですね実は iPhone とかもしっかり入りますし結構こういうサイズのバッグだとキーケースとか諦めがちだと思うんですけど、うん、そういったものもしっかり入るので、うん、結構サイズ感としてはちょうどいいかなと思います、うん、ペットボトルとかはやっぱり間違いないのでさすがに難しいかなと思います。で長財布は入るかどうかちょっと試したんですけれどもこの口の部分でどうしてもちょっと突っかえてしまうので入れることはできないんですがサイズ感としては長財布の一回り大きいサイズ感、うんと思っていただくと購入の際の目安にしていただきやすいかなと思います。続いてはゴヤールのこちらのバッグです。ゴヤールといえばすごく長く愛されるこのデザインのバッグがあると思うんですけど私の中ではすごく仕事も
像できる女性が確かに持ってるってイメージがあって、はい、すごく憧れのあるモデルなんですよね。最近ウェア熱がまた再燃してきていて、まあ、こうスーツに合わせたりってもちろんなんですが、カジュアルにこうさらっと持つ女性っていうのも増えてきたって意味で今回こちらを選びました。サイズがちょうどいいですね。そうなんですよ。少し前までは大きめのバッグをこうスーツに持ってるっていうイメージが強かったんですが、ちょっと可愛らしいこのサイズ感も私でも取り入れられそうだなと思って選びました。こちらがウェアルディンキャンバス、本当に丈夫な素材のこちらの面と、あとはリバーシブルにできるんですよね。逆側にしてもらうと実はこちらがレザーになっていますので、柄物のお洋服を着るときはこっちにするとかで、いろんな楽しみ方ができそうだなと思いました。あとすごく嬉しいのが同じ素材のポーチがついてるんですよね。嬉しいですね。それはそうなんです。これがスナップボタンで開けるタイプなんですけど、結構いろいろ使えそうで、このポーチは取り外しができて裏にもポケットがついていたり、これ単体でも使えるっていうのも嬉しいポイントかなと思います。今バッグのアレンジって流行ってるじゃないですか、はい、いろいろチャームをつけたりとか、うんうん、これにプラスして何かいろいろつけたりとかしても可愛いかなと思います。収納力を見ていきます。収納力がすごく優れていますね。長財布と 500ml のペットボトルが同時に入れることができるので、荷物が多い方も満足して使ってもらえると思います。持ってたらおっとなるバッグ教えてください。はい、ボッテガベネタのジョディというモデルです。もうジョディといえばもう本当にこなれ感の究極だなと思っていて、私も今一番欲しいバッグなんですけど、ロゴがドンと主張が激しいとかではないんですけど、分かる人には分かるボッテガの魅力だったりとか、持つだけで本当に様になるっていうところ、あとは一癖あるノットのデザインが私的に本当にツボで一番狙っています。確かにさらっと持ってる女性本当かっこいいですよね。そうなんですよね。持ち方としては手で持つか手首で持つかのみになるんですけど、手首とかで持っているこそこなれ感で、シンプルながらもコーデを引き立ててくれる主役級のバッグだと思います。ボッテガはレザーが本当に柔らかくて徐々に馴染んでくるので、育てる感覚で持てるっていうのも一つの魅力ですし、絶対に愛着が湧くだろうなと、一回買ったら長く使い続けるだろうなと思うバッグです。詳しい作りだったり収納力、着用感は今から過去の動画をご覧ください。続いては娘がアクセントになった工房バッグのジョディをご紹介します。こちらミニバッグなんですけれども、本当にこの曲線シルエットが本当に可愛らしいですよね、はい、コロンとした感じと、あとは娘目、ここがアクセントになっていたり、小さいながらもこうデザイン性がたっぷり詰まったバッグになっています。で素材がラムスキンになっていて非常に柔らかいです。実は私も同じこのモデルを持っているんですけれども、こう使っていくうちにどんどん馴染んでくたっとしてくるんですね。それがすごく体に馴染みますし、こうすごく愛着も湧いてくるので、このジョディ長く使っていたいよっていう方にもとてもおすすめできるモデルです。サイズ展開なんですが、こちら手元にあるのがミニサイズになります。小さい方からキャンディー、こちらのミニ、ティーン、スモールとサイズ展開があります。作りですが、こちらジッパータイプになっています。ファスナーの部分が実はボッテガベネタの三角のアイコンがあしらわれていて、これもちょっとさりげないゴールドのアクセントになって華やかさをプラスしてくれると思います。細かい部分までこだわりがあるっていうところもいいですよね、うん、そうですね。で中なんですけれども、こちらは裏が滑らかなツルンとしたレザーになっていて、イントレチャートのデザイン表面だけになっています。で特にポケットなどはついていません。今日は街は特にないんですけれども、割と広がりを持たせて入れることができるので、収納力もしっかりとあるモデルだと思います。では収納力を見ていきます。こんな感じで財布とかスマホの他に小物だったりとキーケースも入れることができたので、お出かけには十分なサイズかと思います。こちらのバッグ入れるとき少し硬さを感じるというか、手を入れるときにちょっとやりにくさを初めは感じるんですけれども、革が馴染んでくるにつれてすごく使いやすくなってくるんじゃないかなと思います。こちらもすごくフラットなバッグになっていて、中にたくさん放り込むとぐちゃっとしやすいっていうところがあるので、このバッグもちょっと整頓しながら入れていくのをおすすめします。 350ml のペットボトルですが、縦は少しはみ出ます。横にすると入れることはできるんですが、他のお財布とかを入れるのが難しそうかなといったくらいの容量になっています。実際に持ってみました。手で持つとこんな感じです。すごく軽いので
本当にちょっと持ってないかのようなすごく快適な使い心地だなと思いました。このまま肘にかけると本当に肘とぴったりフィットするような感じでとても持ちやすいです。このままクラッチバッグみたいに小分けに抱える感じで持ってみてもすごく可愛いと思います。ゆうさんが持ってたらおこの人素敵だなってなるバッグを教えてください。はい、こちらのボッテガなんですけど、まさに友人が使っていて、もうそれどこのっていう風にすごい聞いてしまったバッグです。お実際にじゃあ見て本当にあ素敵だなって思ったバッグなんですね。そうです。どんなところがいいなって思いました？そうですね、まずボッテガって一目でわからないこのデザインと、うんうんうん、あとちょっとこう遊び心があるデザインで大人の余裕をすごく感じるデザインだなと思いました。そちらは素材はなんかこうちょっと腹子っぽい感じなんですね。そうですね、ちょっと腹子っぽい素材になってます。金具がここについていて、ここに取っ手を通す形になっていて、あなるほど。で開けると中もすごいしっかり革感がある、クタクタした素材で、ね、でここに紐がついてるので、はい、ここで少し中をこう留めて巾着みたいに使うことができます。一応ポケットもついていて、割とバケツっぽい形で収納がしっかりあります。とこの横にマグネットがついていて、こうパタッとこっちもパタッと閉まる形になってるので、こう開きっぱなしにならずに形が綺麗な状態になるようにここにマグネットがついてます。あいいですね。確かにこうバケツ型のバッグって口の部分が狭いと入れにくいとかありますけど、それだとサイドがちょうどよく閉まって、でもマグネットだから開けるのも簡単ですごい良さそうですね。はい、しかもなんか自立してます。それそうなんですよ、底がかなりしっかりしてるので、この金具の部分もすごく重みがあるので重心がこう下に行くのですごくしっかりして自立してくれます。持ち方としてはどんな持ち方になるんですかね。持ち方としてはここ結構長さあるので、はい、まあ、このままこう肩にかけたりとか、あとはここに手を通してラフにこんな感じで持ってもらったりとか、うんうん、金具の部分がすごく映えるのでコーデがぐっと引き締まりますよね。はい、で価格が倍間だと8万円台で買えるのですごくお得だと思います。うん、確かにボッテガで8万円台はかなり嬉しいですよね。はい、かなりお得だと思います。結構コンパクトに見えると思うんですけど、いっぱい物が入るので今から出していこうと思います。ちっちゃいのにこんなに物が入って、280ミリのペットボトルも余裕で入れることができます。500ミリリットルのペットボトルと長財布なんですけど、500ミリリットルの方は全然入りますね。はい、全然私は気にならないかなというふうに思います。ちょっと上は出るんですけど、この紐通した時にもちょうどここで隠れるの で、 そ、 うです、ね、そんなに気にならないかなと思います。長財布は全然気にならないぐらい。そうですね、確かに本当に上がちょうどぴったり入るぐらいですかね。確かに荷物をもっといろいろ入れたいっていう方はミニ財布とかがよくて、長財布よく使われる方は長財布を入れても全然問題なさそうですね。はい、問題ないと思います。ゆりさんが持ってたらおこの人おしゃれだなと思うバッグを教えてください。はい、ガニーの棒バッグです。すごい個人的好みすぎるんですけど、このバッグを街で持ってる方いたらちょっと思わず二度見しちゃうかもしれないです。形可愛いですもんね。めちゃくちゃ可愛くて、ものすごい数のカラー展開あるんですけども、最近だと結構新作でチョコレートブラウンだとか、結構あのベージュのカラーとかすごい綺麗めにも持ってるような秋っぽいカラーが出て、ほんと可愛いのでおすすめです。で結構形特徴的なんですけど、バッグの作りも部屋が2つに分かれてて、荷物も整頓して持ちやすそうで、可愛い上に使いやすくてお出かけにおすすめのバッグとなっています。確かにお値段も倍間だとこう高すぎず、デイリーバッグにちょうどいい価格帯なので、ぜひ倍間でもチェックしてほしいですよね。ぜひぜひチェックしてみてください。作りや詳しい収納については過去の動画を今からご覧ください。続いてご紹介するのはガニーというブランドのバッグです。この色味が絶妙なグリーンで、いろんなお洋服に合わせやすいですよね。そうなんですよね、うん、なんかグリーンの中でも落ち着いてる、うん、確かにけどなんかちょっとおしゃれ感を高めてくれるような、はい、本当絶妙なグリーンですよね。うん、はい、あとはこちらのグリーン以外でもすごく鮮やかなレッドだったりとか、あとお使いやすいブラックなんかの種類もありますので、ぜひチェックしてみてください。仕様を見ていきます。こちらがハンドルが一つついていて、こう編み編みのデザインになっていて、こちらもアクセントになります。こちら中がダブルコンパートメントになっていて、一つ仕切りがついていて2つの部屋がある感じになっています。あとは片方にオープンポケットがついていて、こんな感じで一つポケットがついています。あとは取り外し可能なショルダーストラップがついていまして、こちらが5段階
段階で調整することができます。特に底鋲がついてるわけではないんですけれども、すごく底が間違って広いのでこんな風に自立してくれます。では収納力をチェックしていきます。全部出してみたんですけれども、収納力はこんな感じです。2つの部屋に分かれているので整理して入れやすいっていうのはすごくありました。まあ、でも見た目よりも少し少なめなのかなと正直言って思ったんですけれども、整理整頓して入れたいよっていう方におすすめはできます。ちなみにペットボトルなんですけれども、 500ml だと少し厳しくて 350ml のペットボトルは入れることができました。ただこのペットボトル一つで結構一部屋がこう占領しているような感じになるので、ペットボトル入れたいよっていう方はもうどちらかの方をメインにして使うという感じになるかなと思います。実際に持ってみました。この形がやっぱ本当に可愛くて、あとこの配色の感じもすごく好みです。でハンドルの部分がデザイン性も変わってますし、太さが結構あるのでこちらもしっかり持ちやすいなという印象ですね。肘にかけても持っていただけますが、若干ハンドルの部分狭いので、まあ、厚手の上着とかを着ると少し窮屈さがあるかなと思います。肩にかけてみるとこんな感じですね。今ショルダーストラップはちょうど真ん中の長さにしています。このぐらいでほんとちょうどいいかなと思います。で斜め掛けにしても絶妙にちょうどいい長さかなと思います。恵子さんが持っていて、おこの人素敵だなと思うバッグを教えてください。はい、ルイ・ヴィトンのスピーディー25なんですけど、はい、すごい素敵だなと思ってて、ヴィトンのスピーディーはあえてこう使い古したヴィンテージを持ってるとかっこいいなと思います。確かにわかります。なんか新品ももちろん素敵なんですけど、ヴィンテージのクタッとした感じだったりとか、レザーもやっぱ使っていくうちにこのハンドルの部分とかこう味が出てくるので、そういうのがすごい素敵に出るバッグだなと思ってます。過去にバイマで新しくスタートしたサービスでバイマヴィンテージというのがあるんですけども、そちらでもあのスピーディーを紹介していて、なんか本当にまさに私が探してたのこれだっていう感じに思いました。スピーディーの中でも個人的にはこう25とか30とかサイズがあるんですけど、25のサイズが割と何でしょう、小ぶりだけど容量もいっぱい入ってすごい使いやすいなと思っています。海外のインフルエンサーさんがそれこそ持っていてすごい素敵だなと思ったのが、ちょっとこうクタッとしたスピーディーのバッグにチャームをいっぱいつけてて、それもすごい今っぽくてかっこいいなと思いました。こちらのアイテムに関しては過去の動画を今からご覧ください。ヴィトンのモノグラムのスピーディー25をお持ちしました。やっぱり本当にずっと人気だと思うんですけれども、バイマヴィンテージだとなんと125,810円でゲットすることができるんですよね。すごい手柄から考えたらだいぶお得に買えますよね。はい、状態だったり作りを見ていきたいと思います。で外装の方は A ランクになります。全体的に若干型崩れだったりとかシワありますが、こちらもやっぱ荷物を入れたらそこまで気にならないんじゃないかなと思います。あとはレザーの部分なんですけれども、はい、若干こういうシミ、小さめのシミが入っています。まあでもこれもともとね、どうしても使っていくうちにこういったシミとかがすごくつきやすい素材ではあるので、はい、まあそういったものなのかなっていう部分も、はい、ほぼ白っぽいような状態からここまで使うのって結構神経を使ったりとか綺麗にこう使い込んでいくにはなかなか難しいこともあるかなと思うので、はい、この状態で使えるっていうのはある意味なんかいいのかなって私は思っちゃいました。こっち側で持てば見えないです、ね、見えないです、気にならないです、はい、あとは若干こういったチャームの部分に黒ずみだったりとか汚れが見えるかなとは思います、はい、が本当に全体的にこちらも綺麗な状態だと言えると思います、うん、そうですね。内側の部分も見ていきたいんですけれども、こんな感じです。ちょっとキャンバスっぽい素材になっているんですけれども、肉眼で見る限りはめちゃくちゃ綺麗です。本当に全然汚れとかも見る感じは目立たなそうな感じですね、うんうん、一応商品詳細には複数箇所にくすみ、レザー部分にわずかなシワとかってありますけど、本当にあんまり気にならない感じですよ ね、 そうですね、はい、おそらくレザー部分っていうのがこういうところだと思うんですけれども、うん、正直見えない、見えないし、まあそういうものかなって思いますよね。そこまでこちらも気にならないんじゃないかなと思いました。うんうん、作りなんですけれども、こんな感じでちょっと浅めのオープンポケットがついています。あとはこちらにも金具がついていて、鍵だったりとかキーチェーンだったりとかをつけることができそうです。では収納力見ていきます。見ていただいて分かる通り、やっぱ荷物を入れるとシワの感じとかも全く目立たなくて、はい、なんかより欲しいなってちょっと思いました、ね、可愛いですね、ちょっと収納力見ていきます。
こんな感じでやっぱ街がたっぷりあるのもあって、うん、本当にたくさん入りました。でバッグ自体が本当に軽いので、うん、たくさん荷物を入れてもそこまで重さも気になることなく持ち歩けます。意外にも大きめの日傘が横で、うん、本当ちょうどいいぐらいのサイズですね、入れられたりとか、ペットボトル、長財布だったりも入れることができました。ペットボトルなんですけれども縦だとちょっとギリギリはみ出してしまうぐらいのサイズ感です。今回ノートブックとか iPad を入れたんですけれども、こういったものを少し調整すれば大きめのメイクポーチだったりも入れることができます。続いて、あ、この人このバッグ持ってるのおしゃれだなと思うのを教えてください。はい、もう一つはジャックムスのバッグになります。おしゃれブランドですよね、すごくおしゃれで形もちょっと特徴があって持つだけでおしゃれ見えするのでおすすめです。ジャックムス結構海外ファッション好きな人が好きなブランドになっていて、これ持ってるとおしゃれさんだなって感じます。で結構ブラックとかベーシックな色もあるんですけど、ジャックムスといえばちょっと淡い感じのパステルカラーのレザーがたくさんあってすごく可愛いのでぜひチェックしてみてください。で収納力なんですけど、過去に2つスタイルハウスの TikTok でデビューをしたことがあって、ブラックのチキートの方は iPad mini が入るぐらいのサイズ、小さいんですけど、そういったタブレットとかも入れれるようなサイズになっているので、カフェ行ってちょっと本読みたいとかそういった時にも活躍するバッグになっています。でもう一つ横長のバンビーノの方は本当にお出かけに持っていける必要最低限の荷物が入るっていう感じなんですけど、後ろの方にカード入れのポケットとか入っているので、本当にミニマルにちょっとお出かけしたいっていう時に活躍するバッグかなと思います。じゃ見た目の可愛さとかだけじゃなくて実用的なバッグってことですよね。そうですね、あとバイマだとすごくお得に買えるので、そういったところもおすすめです。ということで、スタハ編集部メンバーに持っているのを見たら、お、この人素敵だな、おしゃれだなと思うバッグを紹介してもらいました。紹介したアイテムは概要欄にリンクが貼ってありますので、ぜひチェックしてみてください。この動画がいいなと思ったらグッドボタンもぜひよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。